フランチャイズ版タイガーファンディング虎の楽屋トークです。よろしくお願いします。今回は拍手だったな。今回はですね、新旧で、B ラインで、全国展開を図りたいという杉崎さんにお越しいただきました。若林さんがどっぷり手伝う、で他の3人はふんわり手伝うという結論だったんですけれども、最終的には林さんの方で、どっぷり手伝うという結論になりました。はい、めでたしめでたしなんですけど、今日この楽屋トークにも天智さんに来ていただきました。どうもまずは天智さん、実際どうでした、見られて。でもなんかすごいやっぱ見てて面白かったです。やっぱその経営とかってなんか分かんない面がすごい多いんですけれど、はい、すごいなんか分かりやすくなんか皆さん お話しされてて、こっちもすごい勉強しながら聞かせていただいて。いやでも杉崎さんもやっぱりやり取りがねしっかりされてましたもんね。なんかしっかりしますよね、はい、うん、普段はなんかお客さんっていう感じでやっぱ行くので、はい、こういう姿は初めて見ました、ね、でもやっぱり天智さんにとってみると彼味方じゃないですか、うん、その味方をいじめたこの一句どうですか。本当にいじめたいじゃん。でもやっぱねなんかその、はい、イエスマンだけだったら本人がダメになってしまうので、はい、やっぱこういう厳しい意見とかはすごい大切だなって思います。素晴らしい。いいね、こういうキャラ出るんですね。はい、いやありがとうございます。さあ竹村さんいかがでした。逆にね、若いからもしかしたら本当にできるのかなと思いましたね。それがやっぱり60歳親父みたいだったらやっぱ神の手なのかなと思いますけど。僕ですね。いやいや別に言われたこと言ってるわけじゃないです。どうしてもやっぱりね、広がるっていうことは薄まるみたいに、はい、まあ、思っちゃうところもあるので、ね、はい、そことの、はい、ことですね。ちょうどこう3人が並んでるんで順番にいきましょう。トマピー、はい、ふんわり。いやもうカリスマ性をすごく感じましたね。やっぱり自分が極めて一人でやっていくっていう思いで、はい、しっかりやってきたからこそのあの施術のうまさとオーラなのかなと思って、でもそれがある程度こう極めきってきて今広めたいのかなっていう、そんな印象を受けました。なるほど、ありがとうございます。七山はもう天智ちゃんの顔ずっと見てしまうんですよ。だってあれから結構ちょっと時間経ってるじゃないですか、はい、全然下がんないですよね。下がんないです。すごいですよね。すごいなと思って、行けば行くたびに後半になるというか光るというかと、はい、そうですよね。なんで広めてほしいなと思って、できることは今日初めて本物にお会いして、うん、本当に綺麗ですね。綺麗ですよね、はい、ありがとうございました。本当に綺麗。さあ林さんいかがでしょうか。はい、まずそのエキストラっていうんですか、はい、そういう役にまさかこんな大物がさらに両側やりましょう、僕たち待ちますからって言ったら、そこでいや半分やった方が分かりやすくないですかってね。あそこでかなり変わったんじゃないですか。いや本当にあれ結果あれで僕らすごい差を分かったじゃないですか、うん、それで彼がやっぱすごいんだなって分かりましたもんね。そうですよね。だからこんな有名な方なのにこんな体を張って分かりやすさを伝えたいとしていただいて、このね、もちろん杉崎さんもすごかったんですけど、ちょっと印象に残った画面として、ね、天智さんの女優魂というか、はい、このお仕事へのプロ意識、しかもそれで、はい、なんかね、ボランティアで来ていただいたっていうのは、はい、それはもう相当杉崎さんがいいって思ってるからそういうことしてくれたんだろうな。なるほど。そこはちょっと感動しましたね、はい、さあ、あえて最後に回しました。さん、はい、初めての他の席どうでした。いや、質問のタイミングがちょっと難しかったですね。でもやっぱ技術が、特に美容家のビフォーアフターがめちゃくちゃ大事じゃないですか。それが短時間でできたのは、はい、本当にめちゃくちゃすごいなと思って、うん、一緒に新規を広げていきたいなと思いました、うん、ね、表面上の言葉でした。いやいやいや。俺いじるの好きなんだ、こうやって。僕もともとは同業ウェルカムタイプなんで、はい、ちょっとあえて最初に盛り上がるかなと思って見てみたら、でもね、顔はね、結構こんな顔してたよ。いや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 、怖い怖い。俺は忘れてないよ。見つけねえんだよ、かって見られる。そう、見てない、見てない。ということで、皆さん、実は唐突ですが、ビッグニュースがあります。さっき僕、天智さんに名刺交換したんですよ。でその時にちょっと待ってくださいよと。おぜひぜひ。本当本当。まだそれびっくり。まだわかんない。まだわかんない。まだね。一応僕はお願いしました。ちょっと待って。令和のトラマを出ちゃったら本当にどこにでもいるやつになっちゃいますよ。だって僕1年も前からずっとお願いしてたんですよ。実はね、ずっとオファーいただいてて、ただやっぱ恐れ多いというか。用意。本当にやっぱなんかそのね、自分がね、知識ない中出るのはちょっと違うかなっていうふうに思ってたんですけど、でもね、本当に機会があったらぜひ、はい、私もちょっと出るときまでにちょっと勉強してみます。いや、ぜひとも、はい、はい、なんか今日いい日ですね。まあ本当にでもね、今日やっていただいて
あれだけ右と左が違ってるっていうのは衝撃でした。ですね。はい。どのぐらいの頻度で行ってるんですか。そうですね。当初は1週間に1回とかだったんですけど、はい、今は2週間に1回とか1ヶ月に1回というペースで通わせていただいてます。はい。はいはい、2年ぐらい。もう2年ぐらいですね。最初お尻になったきっかけは。最初はあの DM をいただいたんですよ、先生から、はい、それで健康ワークをするっていうふうに言った時に結構やっぱ過酷じゃないですか、はい、なのでやっぱ体絶対にダメになるから、まあ、そのケアとしてぜひ来てくださいって言ってくださって。なるほど。そうです。そっからずっと通ってますね。へえ、はい、どなたかの紹介でってことじゃないんですね。あ、じゃなかったんですけど、はい、やっぱ私が通う前からいろんな方がやっぱ行ってたんで。あ、もう知ってた。知ってました、存在は。杉崎さん。はい、はい、あ、皆さんこれ配信されちゃったら恵比寿殺到しますよね。うん、そうですね。でも女性視聴者そんなにいないから大丈夫じゃないですか。え、令和の虎で何番でしたっけ。もう18番まで来ました。18番や、はい、おお。じゃあそれ来ちゃうかもしれませんね、はい、そう、令和の虎で半分流すから。あ、そうですよね。だから行きますよ。確かに、はい、予約先に取っとかないとね。天竺ちゃんのチャンネルが女性がすごい多いんで、はい、天竺ちゃんがうちで働いてくれた時に私のチャンネルも女性が増えました。おー、優しい、はい、じゃあこの回もまた増えるかもしれません、はい、ぜひ、もう本当にありがとうございますということで、今日はビッグベスゲストをお迎えしての、ね、はい、すごい回になりました、はいはい、今日もどっぷり手伝いになりました。おめでとうございます。